です。今回は白猫の何やるかコンプレンスをプレクエをやってますね。ちょうどいいのでプレクエをやってガチャを回していきたいと思います。はい。フレンドは正直なんでもいいんですけど、こいつですかね。最近本当に白猫やってなくてっすね。全然進んでないっす。ノーマルなんて2章で止まってて、3章だっけ ?3 章だったかな ?3 章で止まってて、それで、いろいろとね。最近はブリーチのブレイブソウルズっていうのがやってますね。じゃねえわ、ゲームだ。はい、じゃあ、一発で終わらせましょう。はい、終わりました。何個もらえるかですね。はい、じゃあね、回していきたいと思うんですが、なんすかこれ EX ルール経験値なんですかよくわかんないっすね。54個もらいました。2連引きます。2連か確か2連。2連ですね。2連引けるので、ちょうどよく、そういうやつやったので、狙うはシャルロット。シャルロットを狙って引いていきたいと思います。せいぜいせいぜい金です。一応シャルロット狙ってるんですけども、いいですね。嫌ですよ。ここで俺登場。本当に危ないっす。人はやってもらえればいいかなと思っています。はい。本当に知ってる人は知ってる人で、本当に、ランク高い人がね、低いんですよね。私ね、俺ほんと低いんで、って感じなんですよね。何章だっけ4章かな ?3 章かな3章です。3章なんで、本当に、動画見てくれた人は本当に嬉しいんで、見てくれたらなって思ってます。では、本当に、申し訳ないんですが、時間もないので、今はちょっと思ってますね。じゃあ、